が10番をゴールドドリームが放っていって、その内側さんのアホーディーです。トミコ投手は2馬身、13番フランクワイピア、10番のメッシュオスミートモンサー、審査中間から後ろ14番ラボケンタッキー、カバビのラインストから上がった、9番ゴールドの夢が行って、こちら5番のローアリアリア、あとは4番に差が1番3番というと、その1番と関係で行く方向待機参加第3コーナーが始まります。6番ホールグラス先頭1馬身のリード、2番手に3番のフライトラインが上がりまして前を追っています。6点を